しぶりだね。本当ですわね。エリオル君、ミルク入れる？いえ。シャオラン君は入れるよね。お、私ケーキを切りますね。いやー、久しぶりやな。元気しとったか？ノー天気。あ、なんか言うたか？いいえ、何も。あ、ケロちゃん、スピネルさん、おやつ持ってきたよ。おたこ焼きやこれは？たこ焼きだよ。スピネルさん、甘いものは苦手だってエリオルくん言ってたから。二人で半分こだよ。ケロちゃんだけ食べちゃダメだからね。いただきます。どうしたんや。本当にお菓子じゃないんですね。おう、この香ばしいソースの匂いが証拠や。私は空の生き物でね。また嘘ついて。本当だよ。あの8本の長い足を超高速で回転させて大空を舞っていたんだそうだよ。お正月にあげるタコはもともとそのタコに糸を縛って飛ばしたのが始まりなんだ。もう嘘ばっかり。たこ焼きの形したスーパーボールなんてあげなきゃよかった。でも珍しいよね、このスーパーボール。
かい？スーパーボールが本物のたこ焼きに化けるなんて。また嘘ばっかり。本当だって。ほら、見てごらんよ。あれはさすがに食われへんか。そうですね。はいよ。これが本物のたこ焼きよ。山崎くんが持ってるのはスーパーボール。確かにそうだけど、さっきは本当にたこ焼きだったんだって。はいはい。ケロちゃん、どこ行ってたの？部屋にいなかったから心配してたんだよ。聞くも涙、語るも涙の大冒険があったんや。え？ところで、さっきお父さんがたこ焼き買ってきたんだけど、まだ食べる？ん？お腹いっぱいだよね。な、なんやって？あまり食べ過ぎてお腹壊さないようにね。いただきます！私も好きだけど、たこ焼きも好き。うん。ま、一個だけ置いといたるわ。